皆さんこんにちは。お待ちかね、クイズでズッキュンする時間がやってまいりました。今回は左右の画像で異なる箇所が3つある難しい間違い探しです。制限時間は90秒です。全問正解を目指して挑戦してみてください。それでは早速始めましょう。1問目です。広島風お好み焼きの画像ですね。3箇所の間違いを探してください。です。まず1つ目は青のりが消えていました。2つ目はお好み焼きの中身が見えていました。そして3つ目はここのキャベツが消えていました。気づきましたか？お好み焼きといえば広島風か京都風ですが、皆さんはどちらが好きですか？2問目です。陶器の画像ですね。それでは3箇所の間違いを探してください。答え合わせです。まず1つ目はこの影が消えていました。これは分かりにくかったのではないでしょうか。2つ目は陶器の底の色が変わっていました。そして3つ目はここの白い部分が消えていました。どのような焼き上がりになるのか楽しみですね。3問目です。陶器の乾燥している画像ですね。3箇所の間違いを探してください。
答え合わせです。まず一つ目は陶器の切れ込みがなくなっていました。二つ目は木棚の木目が変わっていました。そして三つ目はバケツの蓋の色が違いました。気づきましたか？4問目です。カゴに入った栗の画像ですね。3箇所の間違いを探してください。答え合わせです。まず一つ目はカゴの隙間の長さが変わっていました。二つ目は栗のツヤが消えていました。そして三つ目はここの隙間が消えていました。最終問題です。美味しそうなラーメンの画像です。3箇所の間違いを探してください。答え合わせです。一つ目はここの油が消えていました。二つ目はごまが増えていました。そして三つ目はここのネギが増えていました。豚骨ラーメンでしょうか？皆さんは何味のラーメンが好きですか？以上で問題は終了です。3箇所を90秒で全部探し当てるのは難しいですよね。他の動画の問題にも挑戦してみてください。コメントや高評価をお待ちしていますね。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もよろしくお願いします。